こんにちは、ミッキーです。今回は有名ブランドが提案、銀座カフェ7選としてご紹介していきます。以前にも銀座のカフェ特集させていただいているんですけれども、比較的好評いただいていまして、結構ですね、いろいろと皆さんからもご感想をいただいているような状況でございます。そんな銀座から改めていくつかカフェをご紹介しようと思って今回動画を作成させていただきました。中でも新しくできたお店を中心にご紹介させていただきまして、まだ人が多くなる前に行ってほしいようなカフェを特集してますので、皆さんもご参考にしていただいて、休日なかなか外に出にくい時期だからこそ昼間から楽しめる、そして 2,3 人ぐらいでも楽しめるようなこじんまりとしたカフェ楽しんでいただきたいなと思っています。なかなか厳しい状況ではありますが、皆さんにとっての楽しみが少しでも増えればなと思っています。このチャンネルではカフェ巡りなど日常を少し豊かにする情報をお届けします。少しでも応援してくださる方はチャンネル登録をして次の動画も見逃さないでください。ちなみに今回ご紹介するお店の Google マップ位置情報は本動画の概要欄から確認することができますので、実際にお店に訪問する際の参考としてご活用ください。まずはじめにご紹介しますのはこちら東急プラザ銀座にオープンしていますニューズピックスニューカフェでございます。まさに銀座らしさを象徴するような東急プラザなんですけれども、こちらのニューズピックスニューカフェは2020年7月にオープンしたばかりということでございます。皆さんニューズピックスっていうのはご存知でしょうか？もともとソーシャル経済メディアとして有名になってきているニュースピックスなんですけども、 YouTube チャンネルとかも私も最近のトレンドをつかむためのきっかけとして視聴させていただいているような、そんなウェブメディアになっています。そんなニュースピックスさんが作ったこちらのカフェなんですけども、リアルな集いの場としてこちら施設全体としてニュースピックス銀座という形でオープンした場所になっていまして、その中にあるカフェをご紹介できればなと思っています。この中入っていただきますと、おそらくここはシェアオフィス的に使っていただけるような場所なのかもしれないですし、さらにこういったニュースピックスの登壇場みたいな感じになっていまして、もしかすると社員の方だけしか使えないかもしれないんですけれども、こういったニュースピックスらしさみたいなところを体現しているようなコンセプトショップになっているのかなといった形でございます。このスペースにはニュースピックスさんが企画されたような商品とかサービスのご紹介もされていますし、ニュースピックスさんは本の出版とかもされているかと思いますので、そのニュースピックスさんの本とか、あとは新しく手掛けたビジネスモデルみたいなのもご紹介されていますので、特にサラリーマンの方、新しい発想を得たいなんて方はこちらに来ていただいて、この辺を眺めているだけでも十分満足感があるかなと思っています。なかなか休日に仕事のことは考えたくないよみたいな人もいるかと思うんですけども、そんな方はですね、ぜひ昼休みちょっと長めにとっていただいて、東京駅に寄る機会がありましたら、ここだけでも立ち寄っていただくといいリフレッシュにもなると思いますし、後でご紹介するカフェのスペースも充電ができたりっていうところでとてもいい空間になってますので、ぜひ参考にしていただきたいなと思っています。なので普段は休みの日とかにそれこそいろんな主婦の方含め様々な年齢層の方々が楽しめるようなご紹介をしてるんですけども、特にですねサラリーマンの方とか OL の方とかそういった方々にもお勧めしたいような、そんな場所になっています。でカフェの場所はこんな感じになっていまして、先ほどサラリーマンの方みたいなことで申し上げたんですけども、そうじゃなくてもですねいろんな方がオープンに集える場所になってますので、例えばデートとかの気分転換に訪れていただくのもいいかもしれないです。特にこの銀座という空間がなかなか腰を据えて落ち着けるような場所が多いわけではないので、買い物の合間に立ち寄れるカフェとしてもチェックしていただければと思っています。この日も週末に伺ったんですけれども、こんな感じで比較的席にも余裕がありますので、ぜひ穴場的空間として押さえていただきたいなと思っています。あとは先ほどご紹介したような展示ブースなんかをご覧にいただきますと、カップル同士とか、あとは親子とかでも会話が弾むのかなと思っています。で、こちらこの日にいただきましたドリップコーヒーのパーカスというものでございまして、こちらで提供されるコーヒー豆もですね、非常にこだわっていまして、シングルオリジンとか、あとはバターコーヒーみたいな、そういったこだわりのコーヒーをいただけますので、ちょっとですね、スターバックスに物足りなさを感じる方なんかは、こちらに来ていただいて、テイクアウトとかもできますので、ぜひコーヒー楽しんでほしいなと思っています。あと、フードメニューも非常に充実していました。続いてご紹介しますのは、ユニクロコーヒーさんでございます。今映していますのはユニクロの銀座店でございます。皆さんももしかすると一度は訪れたことがあるかもしれないんですけども、こちらユニクロ銀座店自体も2021年の9月にリニューアルオープンをしたということでございまして、その中に併設されているユニクロコーヒーでございます。このユニクロ自体も十分に楽しむことができまして、皆さんがお住まいの街の近くにもおそらくユニクロはあるかと思うんですけども、特にこのユニクロ銀座店はこだわりが詰まってますので、一度は訪れてほしいなと思っています。あとは皆さんの森のユニクロで見つからない商品なんかもここに来ていただくともしかしたら見つかるかもしれないですし、銀座にはここの他にもユニクロ東京というさらにまたこだわったユニクロがあったりしますので、銀座に来ればユニクロの欲しいものは見つかるかなと思っています。
こちらは全12のフロアが生まれ変わっているということでございまして、こんな感じでフロアガイドでもそのフロアごとの個性を説明してくれています。ニューライフ、ニューウェア、ニュー銀座をコンセプトに、ここでしか味わえないユニクロを実現しているということでございます。そんなユニクロ銀座店にあるこちらがユニクロコーヒーでございます。席の数はそんなに多くないんですけれども、こちらで映しています通り、コーヒー豆がとてもこだわっていまして、オリジナルブレンドはもちろんのこと、芸者種のコーヒーも楽しめるというところが特徴的になっています。さらに注目なのはその価格でございまして、この美味しいブレンドを200円でいただくことができます。なので、この近くにお勤めの方なんかは、コンビニコーヒーよりもこちらを頼んでいただくと、ちょっとリッチに楽しむことができるかなと思っています。そして、芸者も450円でいただけるという価格になっていまして、とても安いです。芸者種というと、1杯飲むだけで1000円を超えるなんてことも結構ありますので、450円という値段がいかに安いかっていうのをですね、感じていただきたいなと思っています。なので、芸者というコーヒー豆を体験するためだけでも、ここに訪れていただくととてもいいかなと思っています。で、あとはこちらに映していますバタークッキーなんですけども、こちらは銀座ウエストのクッキーだということでございまして、その本格的な味わいを楽しむことができます。なのでユニクロ楽しむのもいいですし、こういったクッキーとコーヒー一緒に楽しんでいただいて、新しいユニクロを感じてほしいなと思っています。続いてご紹介しますのはラルフズコーヒーさんでございます。こちらも2021年の7月にオープンしたばかりのお店になっています。こちらはラルフローレン銀座に併設しているコーヒー店なんですけれども、実は2021年の7月2日から1年間の期間限定でこのコンセプトストア自体がオープンしているということでございますので、皆さんこの動画を見ていただいて、2022年の7月2日までに来ていただかないと、もしかすると閉まってしまっているかなと思いますので、急いで行ってほしいなと思っています。で、こちらのラルフズコーヒーさんは国内にある他のお店の中でも最大級だということでございまして、その理由の一つには外にありますガーデンテラスがあるというところになっています。この日は冬に訪れたんですけども、ガーデンテラスではスケートリンクの体験もやっていましたので、そういったところも含めてラルフローレンさんがブランドイメージを伝えていくような、そんなイメージになっているかなと思っています。今申し上げました通り、こちらでは独自の情報発信ステーションであるRL、つまりラルフローレンニュースステーションを構えていまして、月1回ブランドの世界観やメッセージなど様々なコンテンツをオンラインで発信してくれているということでございます。で、こちらラルフズコーヒーとありますように、コーヒーはもちろんなんですけども、今映していましたようなクッキーとか、あとはこういったコーヒーにまつわるドリップグッズなんかも販売されていまして、これ自体日々の生活の中でのコーヒー体験を少し楽しいものにしてくれるかなと思っています。あとは例えばお土産に家族に買っていただいたりとか、今度ホワイトデーがあるかと思いますので、男性の方なんかは自分の彼女とか奥さんとかに向けてこういったものを買っていただいて、おうちコーヒーの時間を充実させていただくとより楽しいかなと思っています。で、ラルフズコーヒーさんでは入れたてのコーヒーの香りが様々な人との思い出を呼び起こす、そんな香りを実現するコーヒーを開発したいなんていうことを考えていたということで、このラルフズコーヒーさんというカフェでは忙しい日常の中で人々が集まる場所を作りたい、そんな思いを持っていたということでございます。で、こちらで提供されるラルフズコーヒーさんのコーヒーは、中南米とかアフリカで有機栽培されたコーヒー豆を使用したラルフズスペシャルブレンドだということでございます。で、この日は私はこちらの抹茶ラテいただいてみました。ちょっと私が提供された時はこんな感じの抹茶ラテだったんですけれども、タイミング次第ではラルフローレンのクマさんが描かれたラテアートもされていた様子がインスタグラムに投稿されていましたので、運が良ければそういったラテアートも楽しむことができるのかなと思っています。ラテアートなしでもこういったスリーブ自体がラルフズコーヒーさんオリジナルの感じでとても可愛らしかったので、これ持ってオフィスに戻ったりすると、もしかすると話題の種にもなるかなと思っています。さて、今回は出し惜しみをせずどんどんいきます。こちらはザ・アイランドというお店でございまして、一番できたばかりのお店ですね。2021年の12月にオープンしたばかりのお店になっています。まるでハワイの現地を老舗ホテルにしたようなハワイアンレストランザ・アイランドでございます。こんな感じで天井が高い様子がとても素敵なお店になっていまして、この窓の外からは銀座の街を一望できますので、こういったところも魅力になっているかなと思っています。で、この日もランチに伺ったんですけれども、結構女性の方が多いなというイメージで、まさに今が穴場なのかなと思っています。で、こちらのお店ではハワイアンスタイルを中心としたワンプレート形式の料理の提供が魅力になっていまして、なんと80種類もあるメニューから選べるところがポイントになっています。さらにこちらのメニューでいただけるワンプレート形式の料理の中ではご飯があるんですけれども、そのご飯は白米、五穀米、わかめご飯から選ぶことができますので、自分のお好みに応じて、それこそ健康とかカロリーが気になる方でもいろんな選択肢を持つことができるというところも嬉しい部分になっているかなと思っています。
であとはハワイで最も愛されているライオンコーヒーとコラボしたコーヒーメニューも注目になっていまして、今奥に映しておりますライオンの頭のロゴが特徴的なライオンコーヒーのオリジナルマグでいただけるところも嬉しいポイントになっています。そしてこの日は今映しておりますシーフードハーフ&ハーフというものをいただいてみました。このポケと呼ばれるマグロの料理と、あとはエビをいただくことができるんですね。この両方とても美味しいですし、このご飯もですね、この2つに分けてハーフ&ハーフで楽しめるような形になっているのもとても嬉しい部分かなと思っています。なので結構満足感たっぷりにいただくこともできるし、割とヘルシーにいただくことができますので、女性の方なんかにはおすすめかなと思っています。続いては喫茶スタイルのお店をご紹介していきます。こちらは待合室2というお店でございまして、買い物の街銀座において重宝できる駅近喫茶でございます。店内はレトロな雰囲気で、モーニング含め軽く食事をとったり待ち合わせをしたりするのに最適な穴場スポットになっています。すき家橋の地下に広がる駐車場の待合室として待合室1をオープンしたんですけども、その後大変好評だということで、こちらの待合室2がオープンしたというところでございます。結構穴場的な空間になっていますし、先ほども申し上げましたが、銀座という買い物の街にはとても適した場所で、銀座の買い物の間に休憩するとか、銀座で待ち合わせをした時に少し時間を潰したいななんて時に使えるようなお店になっています。で結構メニューも豊富で、ドリンクもコーヒーや紅茶、クリームソーダがありますし、モーニングのセットですとトーストを合わせていただくことができますので、その辺も注目のポイントになっています。朝からやっていますので、サラリーマンの方とかにも嬉しいようなお店かなと思ってますので、ぜひご活用ください。続いても2020年の8月に新しくオープンしたお店になっています。こちらは恋部カフェというところでございまして、白樺樹液を使ったスキンケアブランドである恋部がプロデュースする北欧のお家のようなおしゃれなカフェになっています。1階のスペースはスキンケアのブランドを販売している空間になっているんですけども、こちらの2階の空間がカフェになっていて、いろんなメニューを楽しめるというところになっています。でこのお店の中もすごいおしゃれで、私はスキンケアについて詳しいとかそういった人間ではないので、なかなか馴染みがなかったんですけども、もうこの1階のスペースのこの白樺ですね、これが圧巻ですし、インスタ映え間違いないかなと思っています。特に女性の方なんかは嬉しいかなと思いますし、ここで写真を撮っていただいてインスタグラムとか LINE とかのアイコンにしていただくのもとてもいいのかなといった感じでございました。もしかすると社内用のスラックとかのアイコンでもここの白樺の前で撮ったような写真を使っている人もいるかもしれないですね。そんなインスタ映えな空間が1階には広がっていまして、ここだけでも十分満足感が得られるかなと思うんですけれども、この2階のスペースもですね、非常にこだわりがありまして、後でご紹介しますけれども、本やアートに触れつつ暖炉をイメージしたこちらの丸テーブルとかもとても特徴的な空間になっています。で白樺の森のイメージや木のぬくもりを大切にしているということでございまして、木目調のこの棚のようなイメージがあったりとか、あとこの個室のブースはとても人気だということでございまして、この辺はですね、女性同士お友達と2人で来ていただいた際とかに使っていただきたいような、そんなスペースになってるかなと思っています。あとは充電とかもできますので、ちょっとした作業とかに使っていただくのもとてもいいかなと思っています。であとはソファー席とかも映しているんですけども、このソファー席自体も座り心地にとてもこだわっているということで、家具はこの北欧のブランドを使っているのかなということでございます。で家具とか、あとはクッションとかライティングとか器とか一つ一つにこだわっていまして、それこそですね IKEA とかで物を買ったりする時の生活のヒントにもすることができるかなと思ってますので、その辺も楽しんでほしいなと思っています。でメニューとしては白樺樹液を使ったドリンクをはじめ、インナービューティーにこだわって一つ一つ丁寧に仕上げたこだわりのスイーツやランチを楽しめるということでございます。左上に映していますのがサービスでいただけるウェルカムドリンクになっていまして、すっきり飲みやすいベリーウォーターになっています。でこちらはこの日にいただきましたレモンの喫整理というものでございまして、こちらはですねヨーグルト系のムースみたいな、そんな感じのスイーツになっていました。あとはこの日はクリスマスメニューのクリスマスホワイトモカというものをいただきました。で結構甘いドリンクかななんて思ったんですけれども、想像していたよりも甘ったるくなくてとても飲みやすかったなという印象でございました。であとは地下にはですねフィンランド発祥のスポーツなんかも楽しめるということでございますので、本当にいろんな魅力が詰まっているなと思っています。でこの喫整理、ちょっとスプーンを入れた感じとか弾力とかを確かめてほしいなと思うんですけども、こんな感じですごいとろけるような食感が特徴的で美味しかったです。あとこのかかっているソースもとても美味しいので、ぜひその辺も含めて楽しんでほしいなという形でございます。そして最後にご紹介しますのは銀座の名店でありますトリコロール本店でございます。こちらの店は1936年の創業以来、銀座で香り高いコーヒー、手作りのケーキ、そして丁寧な接客で心地よい時間を提供し続けてくれている名店でございます。
こちらのトリコロール本店は現キーコーヒーとして知られている木村コーヒー店の創業者である店主の柴田さんが創業した老舗喫茶店だということでございます。とても人気のお店でございまして、食べログ100名店2021にももちろん選ばれているお店でございます。有名なお店なので結構並ぶかなと思いますが、実際に私もこの日朝に訪れて30分ぐらい待ったんですけれども、比較的開店は早いのでちょっと待っていただいてもスムーズに入ることができるかなとも思っています。なのでぜひですね、銀座に買い物に予定があるという方は朝から訪れていただいて、少し贅沢な時間を過ごしていただくというのもありかもしれないです。こちらのお店では中南米の標高の高い山で収穫された希少な独自ブレンドを使ってネルドリップで注文後から丁寧に抽出してくれているところが魅力になっています。もちろんこの店内の空間もとてもおしゃれで素敵な感じなので、この辺りと食事を合わせて楽しんでいただくというところがとても素敵な部分です。で、2階に登っていただくと、この日は2階の営業はされていなかったようなんですけども、2階のトイレがある空間もこんな広々とした洋風な空間が広がっていましたので、この辺も注目のポイントかなと思っています。で、後でご紹介するんですけども、人気のアップルパイはですね、リンゴの皮を剥くところから全て店内で手作りしていただけるということになってますので、新鮮なスイーツを味わうことができます。そして名物はこちらのダイナミックに注ぐことができますカフェオレでございます。お店の方も快く動画を撮らせていただきまして、こんな感じでダイナミックに注いでいただくことができました。で、注ぎたてのカフェオレはこんな感じで泡々な感じもとても素敵ですよね。そしてこちらはこの日にいただきましたカフェオレと、あとは合わせていただいたアップルパイでございます。トリコロールというとこのカフェオレとアップルパイが有名なんですけれども、注文後からクリームを詰めてくれるエクレアも看板メニューだということでございますので、私もぜひですね、次回訪れた時にはそちらも試してみたいなと思っています。オープンカウンターではネルドリップの様子から全て目の前で確認することができますので、もし席が空いてましたら特等席のオープンカウンターで楽しんでいただくというのが一番のおすすめかなと思っています。そして最後にこちら銀座にありますユニクロ東京を映してるんですけども、ちょうど銀座の老舗とコラボレーションしたような T シャツも売ってたので映させていただいています。こんな感じで先ほどご紹介したようなユニクロの12階にありましてクッキーを作っている銀座ウエストさんですとか、こちらですね、今ご紹介したトリコロール本店さんなんかも映っていまして、この銀座の街並みとかそういった文化とか企業を知ることができるような企画もされていました。以上、今回は有名ブランドが提案銀座カフェ7選をご紹介させていただきました。有名ブランドユニクロとかラルフローレンとか、あとはコイブといったスキンケアブランドなんかが紹介されているようなカフェがとても特徴的だったかなと思っています。他にもですね、たくさんニューオープンなカフェをご紹介させていただきました。今行くからこそ楽しめるようなカフェもあるかと思いますし、ラルフローレンさんのような期間限定のショップもありますし、まだオープンしたばかりで今後人気になっていくようなそういったカフェもあるかと思いますので、ぜひ今回チェックしていただいて気になったカフェがある方なんかは一足先に訪れていただいてご紹介していただいてトレンドを先駆けしてほしいなと思っています。他にも銀座たくさんおすすめなカフェが実はありますので、またいくつか巡らせていただいて特集を組みたいなと思っています。以上、ミッキーでした。ありがとうございました。